無駄にしないの。よし。
風が強くなりました。そして雨が降ってきました。さっきまで星が綺麗に見えてたんですが、もう曇って何にも見えません。雨降ってます。ただいま午前0時を回ろうかと。非常に風が強い。日中はポカポカと暖かい陽気だったんですが、夕日がとても綺麗で、綺麗に星が見えたんですよ。急に風が出てきましてね、またしても大きく揺られているという状況でございます。以前の動画、猪苗代湖の時と同じような感じですね。またうるさくて寝れないっていう可能性もありますね。今ですね、車内は13度、13.1 度になりました。ずっとね、暖かかったんですよね。ところがですよ、気づいたら車内も4度ぐらいまでなりましてね、外気がマイナス 0.4 度、氷点下。さすがにちょっと寒いなと思いましてね。また、ここはですね、誰も周りには人はおりませんので、川沿いの公園にある駐車場なので、誰もいません。少しの間、エンジンをかけまして、室内は16度くらいまで上がったんですね。それで、エンジン切りまして、もうだいぶ経ったんですけど、車内は暖かい。で、外気は外気でずっと変わらず、0.3 度、4度、5度を行ったり来たりしております。今でマイナス 0.5 度ですね。で、車内は 12.8 度。どんどん下がってきますね。これ明日の朝方には多分氷点下まで行っちゃうんじゃないかなと思います。ですので、今回もダウンパンツとユニクロのウルトラライトダウンジャケットを着込みまして、車中泊に臨むといったところでございます。うとうとしてまいりましたですね。このまま目を閉じていれば寝れるというのが一般的な、ただいま明日の車中泊ポイントをね、探しているんですが、トイレがあるに越したことはないなという感じで今探しております。おー、すごい揺れております。おー、すごいですよ、これは。ほら、これ全然誇張してないですよ。おー、怖い。地震かと思うほど、すごく揺れております。そろそろ、寝ようと思います。タンポが今、中に入っております。おー、熱々熱い。では、おやすみなさい。
寒い。いや。OK。うん。どうですか、お客さん。